それとも途中腐って錆びるのか。これ僕の列車はお構いなく今日も魅了人をさらい出す。なりたいものやりたいこと、子供の頃の夢見心、それを燃料にして走り出す。途中下車向こうに出限りなく走ること、走り続けるほど夢大きく数も増えるもの。切符書かれた夢行きの文字、不安に駆られがそのひととき忘れるなとあの気持ち騒ぎ出す。その時また車輪は回り出す。列車行き先は自分に見える。だからこそ僕は僕でいれる。